はい、今回ですけども、これ何か、はい、大阪のインターコンチネンタルというちょっと高めのホテルに泊まっております。ここ、はい、で、はい、今回やりたい企画なんですけども、はい、高級ホテルで100万円を隠して見つけたら勝ちゲーム。あげー、はい、行きます。で、今回軍資金用意しております。お、100万円展開的にたくさん見つけた方が面白いと思うんですよ。なるほど、なるほど。で、10万円を10箇所に隠したら絶対1個ぐらい見つかるでしょ。あー、確かに。だから多くを見つけたらその分だけ持って帰れますよ。なるほど、はいはいはい。それをお互い交互に仕掛けれます。あー、いいっすね。はい、だから隠す側、隠される側に順番交代して見つけた分だけ持って帰れます。めっちゃいい。だから僕が50万見つけて、ラファさんが70万見つけたら、ラファさんが20万勝ちです。ほんまに。はい、うん、最初は先行僕で。オッケー、行くので早く出ていってくれー。オッケーです、オッケーです。これ山口じゃん。結構早かった。じゃあ、ラーさん行きましょう。ラーさん、スタート。オッケーです。はい、うん、いいですか。じゃあ、先生、じゃあ、5分で感動してくださいね。いいですか。ちょっとその前に1回確認だけいいですか。はい、本気出していいですか。いいです。足元、注目してください。本気出します。はい、はい、行きましょう。じゃあ、よーい、スタート。怖い怖い怖い。泥棒ですよ。泥棒ですよ。マジで。準備ですね。ベッド。早いな。すげえ。なんかもうすごいですね、本当やり方が。うわ、これ上がね、見ないでしょ、みんな。そういうことなんですよ。こんなか、絶対あるぜ、絶対あるぜ、こんなか、絶対あるぞ。きたー。これやっぱり。なんで、どこや、どこや、どこや。なんか10万すんね。ありすぎるな。あー、きたすげえ。めっちゃ来た、めっちゃ来た。もう一回ある。冷蔵庫もう一回あるぞ。絶対。すごいな、ベース。うわ、うわ、うわ、うわ。いやー、俊敏性動きだ。早いですね、早い。早いぞ。何か。何か。おっと、マジか。ここに動き出しました、ラファさん。うわー、もう、これはあるんやろ。ここはあるんやろ。あれ、手持ちなんです。うわー、2分経過しました。あー、3分です。あー、あんまり見つけられへんぞ。あんまり見つけられへんぞ。これあかんやろ、どうすんのこれ。オッケー。これ広いから10分にしましょうか。確かに。広いです。10分にしましょう。じゃあ、3時間。了解です。OK です。5分あったらもう1時間で。OK です。10分です。だから3時間は、まだ5時間ありますよ。きついよ。もうきついもん。しんどいもん。あ、きつい。ジャック、エアコンつけて、エアコン。エアコン、エアコン。両方の部屋で。めちゃくちゃ熱いよ、これ。はいはいはい。うわー、これ結構カロリー使いそうですね。いや、これ面白いですね、この曲。はぁ。マジで、いろんなのもあるから面白くない。確かに。うわ、すごい、なんか回転しました。なんか回転しました。よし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 。目まんなっちゃうんですよ。しゃー、うわでも嬉しいですね、ラファさん。いやー、これめっちゃ嬉しい。30万円ゲット。初めて開けた、俺ホテルこんだけ泊まってて初めて開けたの、ここ。すごいな、もう。これは早い、もうこれはどうだよ。これベッドはきついな。この中に隠されるときついな。でもここでしょ、あとはもうこれおもろいな。いや、すごいな、これめっちゃおもろいな。ここでしょ。うわ、早いな。あとはここでしょ、このボンバー箱とか。え、ないやん、意外とないやん。え、意外とないやん。うせやん。え、もうあと風呂場しかないけど、あとない。あ、違う、これ同じ場所には隠してないんで、絶対に。はい、ルールなしです、そういうのは。
はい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 、絶対違う場所に隠してます。10箇所。え、もうないやん。だってあとあと70万ですね。中ではそういうレベルですよ。じゃあ何分ですか。4分経過。4分経過です。まだ6分ありますよ。まあ、6分ありますからね。6分は私がすごい。確かに暑い。暑い。暑い。暑いって。めっちゃ暑いって。暑い。暑いって。うわ、半分っすか。半分っすね。40万。うわ、すごい。でもうわ、いかんとすいません、その時これはあるんですか。ここは3時だか3時だか、あったんちゃうか。ほんまあったんちゃうか。ないかないかな、顔出しないか。もうあと60万、こんなのやるのか。うせやろ。面白いな、これ。いや、面白いですね、これ。えどこにあるの。うせやろ。え確かこれ開かず。お、5分取れない。5分ですね、半分ですね。これ、残り5分で、4時間ありますから。確かに。え、言っても、え、もう分からんぞ。残り5分です。残り5分。あ、これ、いい勝負やるんちゃうかな。でも確かに、ほんま、ちょうど1時間ですね、5分で。ちょっと本気出していいですか。俺、これ、ウエスト締めたらもう本気で動けるんで。締めた。でも、それ大丈夫ですか。逆に締めちゃっていいですか。逆に時間もったいないですかね。いや、と思うじゃないですか。これ、スーパーモードになるんで。ここを締めて、スーパーラハちゃんになるんで、いいですか。ちゃんなんですね。90度。あのビスケット売り場がヌードキのやつ。うわぁ。え、うわ。あれどこにあるの。うせやろ。え、もうあとないね、隠すところ。隠すところもないねんけど、あとどこ。え、うせやん。え、ほんまに。え、あとわからん。普通にどこ。え、ないねんけど。え、ほらこの上か。じゃあそれで、この上なら置かれへんやん。もう取られへんやん。置いたらどうやって取んのこれ。置いたら、あ、置いとるな。これ置いてやん。残りは何で。残りがあと3分。うわ、結構ですね。3分半です。3分半。え、よっしゃ、もうすぐ。うわ、終わりやで。ほんまにないねんけど。そうなの。じゃあもう動かすとか、そういうレベル。そういうこと。そんなレベル。そうなの。間挟むとか、そういうレベル。うせえ。それはそんなに俺がクッションの中とか、そういうレベルか。1個1個のクッションの角が。はい、3分切りました。残り、うわー、もうリミットっすよ。何分ですか。残り、残り3分切ってます。え、ほんまに分からん。ちょっと待って、冷静に考えよう、冷静に考えよう。今40万。今50万じゃない。50万。今40。冷静に考えよう。残り60万あります。冷静に考えよう。残り60万。冷静に考えよう。なんでなんで。どっか見落としてんやん、多分。残り60万ありますよ、まだ。うわ、まだ60万もあるもんな。高値が60万あるぞ、まだ。ボーナス箇所みたいなの見落としてんやん、多分。トイレ行ったよ。え、うわ、結構時間経ってますね。え、嘘だ。出た。楽しんでくれ。あと2分です。うわぁ、もう終わりますよ。時間ないっすね。10分で長いな。確かに怖いな、10分で。ちょっと待って、ほんまにもうない。ベッドの下とかそういうレベルやな。もう布団とかもうベタにそういうレベルやな。あと、え、ベタベタに、あ、もう違うな。ベタベタにそういうレベルや。そう、力はね、何とかっていうところには隠してないです、もちろん。そういう、力技じゃないですか。力、こういうのはなしにしましょう。だから、あからさま難しいことじゃないです。いや、そのどかたらダメとかっていうところはないです。そのめちゃくちゃ、そのちょっとしたところだったらもうレベルです、全部。え、もうめっちゃ汗だく今、すごい。だからあからさまにそのなんかこう手がかかるとかでもないです。え、うわ、これは大したお前賢いな。ほんまにどっか分かれへんわ。ほんまに分かれへんわ。一回でもらったらもう多分なくなってますから、探すところが。そうなんですよ。確かに。も
もう手が止まってもらおうもんな、ラフさん。あ、残りもうすぐ1分切りますよ。あ、もう終わりですよ、うん、終わっちゃいますよ。そういうことか、本番の近く違うか。ほんまにね、あとないやん。ここも無理でしょ、無理でしょ。え、あとどこ、ほんまもうここの細かいところや。この中どっかで鍋の中とか、そういうことや。いや、もうすぐ終わるんじゃないですか。はい、残り47秒。いやー、1分切りましたね。これ細かいところや。じゃあ、60万は残したもん、いけたな、俺。いやー、60万でかいな。でかー、マジかマジかマジか。え、どこに、こういうことか。だからほんまにこういうことか。うわあ、これは、うわ、俺もどこかでした、忘れた。いやいやいや、あ、残り12秒。11、あ、10、9、8、7、6、5、4、3、2、1、はい、終了。うわー、終わりました。めっちゃ汗かく、ほんまに。はい、終わりです。マジ。はい、じゃあ答えとしていきましょうか。はい、全部探してんけど。はい、もう僕覚えてる範囲でいきますけど、まず、はい、こちらの、このお皿の下。あー、見たのにな。はい、ここに行って、そして、この紙の下。うわー、これおしゃれでしょ、おしゃれでしょ、これ。おしゃれ、来てやったか。はい、これで60万円ですね。俺ね、これ、こうやって見ると思ったんですよ。はい、この下なんですよ。あー、うまい。ここに、これ、はい、俺ここに書くと思ったけど、これこうやって見たと思ったんですよ。そう、いくらでもあんねや、そういうとこ。そうなんですよ、盲点なんですよ。人が探さないであろうほどに隠してる。いくらでもあんねや、そういうとこ。そして、次、これね、もう見えちゃってるぞ、鏡の、こうしてみてください、ここ。え、うわー、すごい。はい、ここすごい。どうすか、これ。え、それでも 40? 40です。で、あと20。この傘までのここ、見方、ここ。うわー、ここ、ここ、この隙間に。うわー隠してるじゃん、ここ。汗だくやで、俺。そして、最後。最後もね、おしゃれなんですよ、僕。このタオルの下なんですよ。あえて動かさないだろうって呼んでるんですよ。ここはね、動かしたんですよ、ここは。そうなんですよ、動かさないだろうと思って。あえて動かさないだろう、予測者、ここにっすね。うわー。だから、本当に難しいとこに置いてないんですよ。ちょっとしか置いてない。確かに、ひねっとんの。すげえ。でも、人間ってやっぱ知らないんだなと思った、俺は。あ、意外にやっぱり。確かに。何と思い込んどって。うわー。で、次、ラファさんのターンですね。